長期の谷の痕跡、だいぶ調査できましたね。そろそろ報告の頃合いでしょうか。怪我はないんか。カメラを動かせないな。やばい。ピロナーがいつ。カメラを開けられる。CPU いっちゃってるな。どうも。それじゃ自ら正気をまとう。一体どんな古竜なんでしょう。大10はいあと食器か。ああ、いやいや。加入しないからね。帰ってなんとかな。一応食事はしたいが、今1000ポイントだった。決めが入るな。桜からない。しかも夜だな。これは先輩から依頼のあった古竜のもの。相棒、この痕跡を探しましょう。古竜の痕跡を発見しました。順調に見つかっていますね。にはないか。違う。こ
次の日。次は一応だとか。私はどうですかね。これは。ワンジャー。あったらお願いしようか。あ、チャンピオンか。チキシ。で、これは落書き。あ、こんなところに行けたのか。あ、こうなったのか。うん。木には足を。腹か。あ、違う。あ、じゃあ、木。こちら、ビールか。違うんだ。大丈夫。はい、なし。ああ、はい、か。足音。足音。これ出てくる。いいか。はいはいはい。やるのか。あ、手伝いな。あ、ニャンパルス。すやすやニャンパルス何を言っている。どうしたどうした可愛いけどさ。どうしたラップ系かなどうしよう。もういい気になってるのあれ目当ての足跡が見つからない。あ、こっちか。森の古竜痕跡探しはこれで十分ですね。あ生態研究所に報告しましょうか。正気の谷案内来るかしら。これは武器役は彼って言う話。いや、どうもお疲れ様です。
もうちょっと競争がかってるかな。えなんで来た変な声出してた。やめてじゃなくさすがに大ちゃんのやつ。とりあえずやったっけ。でも、ポケットはアンジャログしかない。どうしよう。ポケットが移動したな。じゃあ、こっち行こう。ああ、違うか。あ、いたいた。お、足音じゃない。うわぁ、気づかれて。うった。あいた。いやからちょっと暗いですな。よし。危ない方かな。蓄積して爆発。おっと。おっと。どうするか。移動したんじゃないか。おっと。やべや。CPU 食って。首振りできないや。こっち行こう。ん？クソマックス。じゃな。貯金のことか。ちょっと遠目にプキプキを見る。よいしょ。あ、なんだ。よく低い。あ、そうか。
なんか嫌な音する。よし、使いがいないから。なんか炸裂して。あ、やめよ。あ、やばっ。やっちゃった。お、ナイス。あ、それじゃんこいつ。うちのアイル。お、引っかかった。そんなことなかった。炸裂。こういった。そよし。お、あと少しで変われる。早いな。ニャンパラス、カモン。ニャンパラス、いや、可愛いけどさ。あ、いた。どこ行ってた？あ、そうか。調査対象。よし。どこ行った？あ、こっち行ったから、キャンプ行った。これだ。お、背中に乗ってたね。よし、じゃあ行こうか。じゃあ、どこ行くんだっけ？あ、これだ。あっちにお友達がいるか。いたいた。ルームメイトのお友達。いつになる？見えないのか。マップにあった時だけ連れて行けるのか。はい、ありがとう。ちょっと、まあ、どっちだ？じゃあ、ラフティング、これはうち。じゃあ、こんな感じ。あ、起きてる。足音もやった。ちょっと起きてるっぽいな。よし、あ、失敗した。おー、当たったやった。おっと。おっと。何をちょっと。スタミナがない。いやいや、お疲れ様です。
方だ。あ、やっぱり遅かった。もう使えないのね。よし、まだいける。あ、ちょ。よし。よいしょ。あ、危なかった。よいしょ。まだか。リハが来ただけか。あ、到達完了。あ、もう、あとターンジャンプか。ジャンプか。とか。武器の状態になったら倒せるはず。足跡、まだ、一応回復しようか。来るんだ。回復しない。回復しないんだな。じゃあ、こっちに移動した。こっちだと、この拠点から行くか。木星から行こう。初期アイテムっていうか。そんなに持ってないか。まあいいや。火薬庫と生肉。全部ある。まあいいや。ちょっと待って。ステータス確認。どれだ。あれ確認できない。シグネガの状態が。出てるな。一応、食事スキルが発動してるからいいか。まだ地図上だとしといて。メートル。ジャナフ。何あっちにつけようけど。どこ行くんだ。なのか。草のキノコ、ちょっとといて。健全信じておきたい。こっちから。ちょっと。モスちゃんごめんよ。あなたの素材をいただく。ごめんな。あれなんか木の方来ちゃったな。間違えた。下に降りるんだ。こっちでいいのか。上の方にいるのか。
このまま行くと、シチュー。あれ違うとこ行ってるじゃん。あ、下の方に行ってるな。と、下に行く。リオレース。リオレース。多分こっちだな。この先だ。患者の話をと。一応、クルビア君も生きてるのか。なんだ、戻ってきちゃった。ジャナフのね、研究。いいなぁ、お友達を。おうと思ってる。ジャナフどこ行った？下の方へとか。だけど、何があったりした？クッキング。ジャナフいたー。さよなら。気づいたか？気づいた。で、リオレスト。どうしよう。とりあえずジャナフを取るか。つまんないわ。流れるのか。またこっち？ひどいとこ行ってくる。なんでだ？わけか。ちょっと。気づかれた。気づかれたんだ。来るか？あれ？来ないのか。はい、ちょっと。狭いから。いなくなった。さて、クルーはどこへ行くか。そうか。発見しないと見あった。何？びっくりした。ロレース。こっち行くと、これ持っちゃったっけ？クールか。クールの子だ。こっちがいない。洞窟の中にはいないよ。
で、あとはもう見つけてもらって言えばいいんだよね。ありもけ。ヨーエースを飛んでるな。ヨーエース飛んでる？あ、飛んでる。こっち来るか。見つかんないからいいか。あれ薬草だったか。いるか。夢で倒せるか。そう。なんかふみふみして。ちょっと狙えるかな。当たったーはいはい。いやー。そうか、この方、飛びまくるんだな。よいしょ。狙いにくいんですけど。バゼールまで来た。やめて。ほんとやめて。やめて。てか狙う。ね。いや、無理。とりあえず、攻撃し合ってください。ね。ちょっと待って、来るの？やめて。すいませんでした。結局今戦ってる感じだな。カーソイド。拡大はできないのか。あ、できる。まだ余裕あってるな。ちょっと見ないっていうか。ちょっと小駅で見てから。ひっそりだよ。またバズリちゃんが行っちゃった。よし、じゃあ行こう。おっとお気づきになられた。あ、お気にやぐナイス。あった。すいません。やった。ルームメイトの夏も大丈夫か。回復してやりたいんだが、回復できない。強くさあったぞ。さあ、来れた。回復して、少し回復して。強くさあ。来い。二人とも来るんだ。ちょっと近づいて。回復するな。どこ行った？ちょっと待って。あ、いなくなった。いや、ダメだ。じゃあ次行こう。一旦アストラに戻って、クエスト追加されました。あ、そうか。3体の声を試さなきゃいけない。いや、
よし。マップは静かだったからね。古代樹の森の痕跡、だいぶ調査できましたね。生態研究所に報告しませんか？よいしょ。探検隊が帰って、依頼品の品か。怪我はないんか。こっちはクシャルダールか。どうしていいんだ。ここで納品するんだ。こっちの材料だ。ズバッといけ。レッツフリップ入ってきてます。これはいいのか。どこ行くんだっけ。調査班リーダーと。そうか。よし。有形処置か。気をつけろよ。砂あの漠だと、クシャルダオラが新大陸にもいたんですっね。ぽいんだけど、どうだろう。ちょっとチェックするか。なんかびっくりマークついてる。おい。素材が足りないってこズバッといけ。と納品したんじゃないの？コーティングした。配信が大きい。納品依頼と。これか。スマホにトマト。レッツキー。ライナーの宣伝。振り返し中。セジンコ。カンダウス。1200か。ここまで。よし。いや、競技日使えてるか。火薬コース。いや、並び替え四角が並び替え。一応競技に持っていけるな。あとはアリツクか。とりあえず食券から行こう。そうか、タンパクだからすぐなんだな。忘れてた。さて、曲がないから次よ。ライトボーガンに行きたかった。癖が強いんだな。ボーガンワールド。調査ポイントないか。よいしょ。下に誰か。あれ会える？リオレージやアシュはどこ？そうか。アシュか。ちょっと軸率。どうするか。そうか。戦闘になると曲入るのかな。
なよ。ちょっとこうするか。あ、やっぱ釣り人だ。よく無事だ。あれ中国になってないよ。よし。倒せるかな。よし。取れたね。移動しちゃった。いや、気づかれた。気づかれた。ブケブケやめてー。よいしょ、見たな。どこ行った？いや。タレ西。あ、そないじゃなかった。光西。そういや、ここ登ったことなかったかな。どこだった？サボテンなんだ。落書き？まだ落書き。なんと、サボテンだとか。あ、そこにあるだ。これ。ツタの葉。はいったんだけど。ツタの葉がめっちゃ。サボテンはどこか。よいしょ。この上は何が？落書きあった。落書きを3つ。これはこの上はもうないか。よし。よいしょ。おお。こっちはいけないな。ってんの？あ、そっか。これはいらないや。こういうし。落書き。あ、戻ってきた。まだ落書き。どこだ？これだよな。これは、シュッと、プケプケね。ないよな。あ、プケプケこっち来るんだ。いいや。で、クソだった。こっちに、入るか。今日はサボテンだ。いいのかな？よいしょ。いないな、サボテン。サボテンだ。古竜の痕跡を発見しました。順調に見つかっていますね。
手にある。違う。違うか。あるな。いくつぐらいかな。あっちゃボルボロスの話よ。どうだ。上か。上足はどこだよ。反応しないんだけど。あれ消えちゃった。足跡どこだ。この近くってことか。ルイスにつけた。つけられた。あ、わかりづらいんですけど。あ、足跡ですか。荒れ地の古竜痕跡探しはこれで十分ですね。生態研究所に報告しましょうか。この木はどこだ。がいる。よいしょ。見つかりませんよね。バレてる。どうする？戦う？あ、航空調査員のお供があのところにいたのか。大丈夫か、お供。あ、大丈夫だったみたい。よいしょ。リオレアをどっか行っちゃったしな。よいしょ。もう足跡はもうないからいいのか。もう落書き。落書きに行くとこか。こっちが向きだな。熱か。あ、もう研究対象、調査対象か。ビオレイヤー足をどこ行った？マゼラビューチ、下の方か。こっから行けるんだ。この道をまっすぐ行けば登れる。あ、そっか。あっちの沼だか川だかの奥だっけ。ちょっと行こうか。夕方になってきた。なってきたぞ。落書き発見。よいしょ。あれ？そう、戻ったよ。温泉キャンプか。パイタッチ。パイタッチやね。じゃあちょっと行ってみるか。何々。ユレアーしましょう。何このとこ。よいしょ。
それ。いやおっと。おっと。うわっ。相変わらず。あ、そっか。動きにくくなっちゃうんだよな。え？今来たぞ。よかった。広いとこ。広いとこ。よいしょ。おっなんでバゼル来るのちょっとバゼルさんやめて。マジやめて。みんな隠れるんだ。隠れるんだ。ちょっと待ってよちょっと、やめて。ああ、調査員お友で帰っていった。そうか。これはやばい。よいしょ。じゃあとりあえずここではと。今やり合ってる。紙芝居見てる。今やり合ってる。いなくなった。いなくなった。よし。はい、お帰りなさい。今日お疲れ様です。あ、いった。そう。お友達の敵討ちだ。あ、ニャンパーちゃん得意。やめてー。やばし、やばし。ちょっと難しいとこ。ああ、移動した。これは間違えたか。弓じゃなくて、ライトボールか。おお、まだバゼルとやり合った。ちょっと様子見て。落書き。ちょっと見てるか。総流のお時間です。ではない。おお。もうちょっと
もうちょっとやりやと思って。うん。いやー、ここじゃ大丈夫。ヨレイヤ倒れたよ。違うな。こってな。近づくと絶対こっち来るよな。まだやってんな。めっちゃい。めっちゃい。ないけど。ちょっと怖いけど、近づくか。いや、見えるな。絶対見えるな。まあ、その時。どうしようね。もうちょっとだな。もうちょっとやって体力削ってくれるか。まあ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 。薬草はいいか。まあ一応回復薬使っとく。で、回収して、回復薬ができる。まだ終わってない。で、待ってね。ビオレア、倒れて。さあ、どうするビオレア、攻撃。回そうと。そして、バズルミウスが倒れてる。さあ、次どうするんでしょう。今度はバズルミウスが攻撃者。いいぞ、もっとやれ。バーン。おおちょっとリオレアが早かった。もうやる気なくしたなんか、リオレイが殴る。そして、バズルギウスが、やる気を出し、失った。よし、じゃあ行こう。これ、リオレイはだいぶ減ったと思うんだよね。バズルが減ったな。いや、どうも、お疲れ様です。あっマジか。あ、やばい。マジちょっとナイスニャップ。まだあれか。そうか。二戦状態の木。あ。目が戻ってきた。スタミナライチュウ。ちょっと。こっち来る。来た。よし。いいな。うわっ。そうか。減っちゃったんだ。これだ。
めんなさい。顔が。よいしょっと。使い物だな。あっ、ありがとうね、ニャンボラシ。優しいわ、お前は。じゃあいなくなる前に。キャンプ移動したら早いな。していくか。よいしょ。なくなる前にさっとと倒してるけど。ない。ちょっと待って。なんでもつく。やばい。ああ、危ねえ。危ない。これまで。ああ。そうなんですよね。さあ。時間はまだあるからいいけど。探索だから時間制限。ことみたいな場合じゃないよ。なんかこれ攻撃、ちょっと待って。あれ爆発するんじゃないか。やっぱり。びっくりした。危ないよ。まさかね。まさかね。いなくなった。お待たせしました。やばい。しまった。もう、そうか。ちょっとカメラが近いから大きく見えるね。下も大きい。で、この、あとこの表現だね。ゲームスーツすっげえ大きい。よいしょ。おーっと。蓄積した爆発。移動しちゃった。嫌な予感するよ。やっぱ森のとこに戻ったか。これ何の意味が。やっぱりこっちか。携帯食料を食べて、下に戻る。よかった。でも
ちょっと待って。バゼルギウスいる。見てなかった。もうちょっとダメージ与えてもくださいね。バゼルさん頑張れ。頑張れ、バゼル。リオレース倒したいんだけど。どう立って止まれるか。近いから離れよう。ああ、ちょっと気づかれた？あ、バズルがいなくなるんだ。ならいいや。お疲れ様です、バズル。あれ、攻撃して。氷のお時間です。できない、絶対。多分名前変えねえ。モンスターハンターライチさんがウェイクワールドの名前変え。めちゃくちゃだ。逆輸入できればいいのにね。ラゴーとか、かけ虫とか。せっかく2005万に、2005万ダウンだっけ、あっ当たるかな？当たんない。あ、一応当たってるかもしれない。希少種と比べれば弱い方なんだけど。あ、ダメか。ストリーマーだかストランガーだか使えない。嘘。なんで100個いくわけ？カメラ止めたのにな。あ、瓶外れてる。ナイスブーメランというか、外れちゃった。ちょっと。こうするか。やめて。でも毒にならないだけましたよね。あれ何度だっけ？覚えてない。この方とやるのに2回目だから。ちょっとデルギウス帰ってきた。私は帰る。あれ？バゼルギウスいなくなるんじゃなかったっけ？やめてー。やめて。ここどこ？ちょっと。やべえ。あれ？いなくなった。びっくりした。追われてたかと思った。リオレーはまだいるか。もしかしているじゃん。奥にいるよ。ここまで来たら倒したいよね。ちょうど、毒がある。ヤンパスかも。強くさ。いや、全然回復しない。こっちか。
X はないね。おっと気づかれたね。よし。ダメージがまだね。ちょっと。おっつ。あ、そうか。毒になってる。おっと、あ、まだ巻き込まれたか。あ、やばい。ダメだ。どこのストリンガーだかストランガーだか使い方がわからん。何やろ。お、いい感じ。すやすやとお眠りになられてます。切り替えて、捕まえて、叩く。よし。お、あと少しで狩れる。逃げられた。どこ行くんだ？どこ行くんや。ガードラスト。いや、あ、これ自体はもういいんだ。あれどこ行った？あ、あっちの奥まで行ったか。よし。お、落書き。よし、ここまで行けばいい。キノコ取っとこう。2トロだっけ。おっと。飛んだ。お、復活したかな。あれなんだ後ろ。落書きはどこね。これだ。よしと、ゴルゴンス。あ、帰ったって言っても、復活だね。やっほー。はい、やっぱりね。寄り道してる場合じゃない。いなくなる可能性。ちょっと待って。あ、近い。なんか来た。オールブロスかな。やめて、ちょうど。ああ、ちょっと追いかけて。落書きゲットだね。やめて、ちょ、マジやめて。あれなんか位置間違えた。こっちじゃない。これ近道じゃなかったっけ？ちょっと待って、いろいろ、ちょ待って。あれ？あ、これ近いじゃん。あ、
リオレイがいなくなっちゃった。ああ、これはダメだ。やっぱ討伐対象じゃない。なんでいや、帰ろう。ステアに戻って。あれなんで帰れない？帰りたいんだけど帰れない。あ、来た。結局倒せなかったか。やっぱ難しいか。弓じゃなくてライトボールか。マジで全然ダメだったんだ。マジ荒れ地の痕跡だいぶ調査できましたね。生態研究所に行きましょう。あれあ、そっか。よし。これやったらどうだったかしら。怪我はないか。何として。やっぱ手腕スカトルか。スクルマスとか。フレアし。どうするか。手腕スカトルか。装備変えなきゃ作れるからみたいな。それ倒しよう。ヤッコン倒す。おう。発生でしか作れないからな。ちょっとやりづらい。これはワンウィスってなんだっけ。わかんなくなってこれは不滅な。ちょっと作れないな。国籍装備からのどうすんだろう。なんか作っておくか。エネルギーなんかエネルギーがあるってどうする。せめてこれだけ作って装備させておくか。怖い。アイルが怖い。あ、今作れるよ。作っとくか。あ、そうか。肥料が足りないんだ。やばいな。ちょっとクエストやんなきゃ。あそこが下に行って。ソウルマスターっぽい。ちょっと下に降りよう。わかんない。あ、そうだ、ソウルマスター。いや。トンに行くんです。あ、
なんとかなり森うん。いざ。さあ、どこをどれを先にどうすか。これはハンターとしての器を試される調査になりそうですね。とりあえずクシャーラーを言ってみるか。メーテルバルハサク何？あ、クリスだ。クリスだっけ？またびっくりも。おい。ズバッといけ。耐熱。リークネス。違うか。なんか増えたと。正気。違うか、ニウムか。あ、ニウムか。ハンカチか。とりあえずクシャルだろうか。正気の大河原か。とりあえず初期キャンディーか。買い替えて、二重にしといて、あ、スリンガーだ。名前全然間違えた。とりあえず忍耐をとる。まあ、4つぐらい。回転がね、一時的に上がるだけど。本当は素材として使うべきだよ。とか指でいけるかな。まあいいや、ちょっと行ってみようか。クシャルダオラの櫓は高所だ。調査班のみんな、よろしく頼んだぞ。了解っす。細かい風で調査開始よ。私たちも行きましょう。相棒。この人も一緒にいればいいんだけどね。それはサンブレイクだけど。ああ、もう一体いてくれればいい。あれダブルクロスだっけ？ニャンター選べます。あれでも普通に音を2人いたい。2人いない。多分空上とよくわかんない。もうこの上じゃないの。上じゃない。よし。カラドリック。死亡率。こっちじゃない。あれ？違うのか。あ、いいのか。こっか。
あれこれシャドウタワーって便器だっけ？あ、結晶が壊れてるとこか。来た。来たよ。あるものは全て伝え、それが新大陸に生きるハンターだ。あいつが一番乗りする。一番だったか。やっぱりね、さすがだわ。相棒、風に気をつけてください。しまった。あった。あ、うわっ。おっと。痛っ。はい。やっぱ間違えたか、やっぱり。あ、風がな、防ぐんだよな。はい。うわ、力尽きるぞこれ。ちょっと待って、なんだ今の動きは。
うしたか。で、回復薬ないじゃん。ちょっと今日ってまずいな。ダメージ与えられない方がいいか。だけど弱いんだよな、ちょっと。普通に寄ってか。あ、クーラード行く。あ、なんか回復薬データあったな。違うわ。ちょっと待って。クーラード行くいるんじゃないか。ちょっと置いてきた。持ってるか。あ、ない。持ってきた。クーラードに、あった。とりあえず、座ればいいか。出ない感じだな。あれ消えてないよね。だんだんと、奥じゃないか。そっか。とりあえずとか。あ、ここか。移動しちゃった。ちょっとこれか。なんだ。もちろんいいや。よし。
ちょっと待って。おっと。よし。卑怯な理由。よし、ありがとう。おっと。うわあ、ちょっとやばいんですけど、うわちょっとこれがかなりやばいんだけど。太陽が。よし、太陽がそう。ああ。よし。来るか。なんでこれ。どうしたんだよ。じゃあせっかくの3つの石を使おうか。あ、ヤンバルス回復したかったのに。あ、こっちに避難してくれたのか。いないの？いた！ダメージが来た。にゃははは。にゃははは。えい。あ、やばい。よし。よしと。もうい、あ、いけ。お、貫通2でいくか。こっち来るか。
まだ消えてないぞ。あ、一つ消えたか。やばいぞー。うちの公園あるある。よし。さすがにこれでは。あよいしょ。おっと、やばい。近づいちゃった。なんか怒って。風をかけるその名に恥じぬ凄まじい嵐そうしたら引いて木を待て。俺が怒るからな。怒られるのはなるほど。ここは素直に聞いとくからな。うん、よしとか。下に行ったか。あ、回復しようか。大きいのか。よし。設置の術。笛か。お届けの笛。使う。危なくなったら使えばいいってことか。ああ、壊れた。どうやってくるんだ。もう組手が一応やってて。おっと。よし。燃えたよな。宇宙ヤングス。あ、こっちか。おお。ちょっとやばい。よし。一つ切った。あ、ちょっと待って。おお。あー、やばい。あー、壊れた。いや、残ってた、少し。
そうですか。あ、全然通常なのが全然これだったかもしれない。風が邪魔だな。よし、踏んだ。よし。だよ。あ、移動しちゃった。こっちはああ、しようと。ああ、そうか。よし。おっと。いやー。ゼロか。尻尾とか愛したよな。よし、あいた。あっと。回復してる最中だって。大丈夫かな。あ、やばい。これはスリーか。あと少しかね。さて、どこへ行く。やっぱり上か。ああ、でもやっぱちょっと、これラストにしないと体が痛くなってくるな。あ、そうか。今日雪がしたのか。肩が痛い。
の上だな。いた。よいしょ。これなんだっけ。薬草だったか。まあいいや。助かる薬草。頭か。さて。よいしょ。よいしょ。あ、ダメか。これはやばい。うわっ、これはやばい。これはやばい。オリオ。わざわざ探してよ。さあ、こっちに来い。来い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 。あ、人。うわぁ、早っ。回復するんや。回復してくれるんじゃないんや。よし。よし、ニャンパーズ回復してない。おははは。さすが騎馬竜だ。よくやってくれた。あ、いや。とりあえず、よかった。とりあえず一人で倒せる難易度なんだね。多分アイスボーンがマスターラウンドにある。か。か。おっと。あーっと。
消しちゃったことないな。シャルダール、よく流しち。これなんだ。靴スキルか。薬莢。1913。これが大きいな。よし。さすがにやっぱりちょっと疲れができちゃうね。納品攻撃戦。あ、文献体書いてあった。調査権。調査、いや。まあまあやな。シャルダール、こっち。これはなんだ。どう元気？ああ、食べたよ。まさか。はいはい。クリフトか。クシャルダー装備。何かじゃ作んない。全体表示か。次。これじゃない。次。あ、これは貫通だ。そうか。どっちにしようか。そんな足りない。まだ作れない。作れない。HP か。あれ？いいのか。絶対表示。あ、そうかそうか。生産の話か。今日はね。あ、そうか、左でっちゅうね。あ、違う。あれ？作れないのか。出るはずなんだけど。生産できませんと。強化するんだ。いまいちわからん。ちょっと見づらい。生産できないって言ってる。なんで？冷素材？ああ。あれ？すでにあるの？なんでだ？それはないってこと？ないね。あ、それは足りない。
クション装備はレア8だっけ。あ、8なんだ。クション装備か。まだ作れる感じ。ドーム装備。ドーム装備すぐ作れるな。か。いや、これか。そっか、メーカーが弱いのか。流属性、流体、流風力。もうこれ、作っちゃうか。変な感じ。不思議な頭にした。一応、回復力。蜂蜜が足りない。そうか。あと確認だけするか。なんかびっくりマーク出てる。やるじゃないか。なんかクシャラー倒したからか。うん。ありがとうな。よし。ああ、結構。プッシュ買っとくか。回復力。600。そういえば、何しよう。あ、お金足りなかったから、方が強化できる。ちょっと。できるな。できる。あ、できる。よし。防具関係。何つっけ。スカルフェイス。あ、持ってなかったな。わかんない。で、これか。こういうのだ。マックスレベル4までしか上がんないのか。そうか。玉作り。そう。工具が作れない。ああ、やらなきゃか。とりあえずしばらくとして、くしゃや、くしゃか。180。
スロットわかんないな。遠距離射つないんだよな。そっちか。射程や適正距離。多分これの方がいいのかな。遠距離強化、遠距離射撃強化。ダンス。いや、ちょっとさすがにちょっと今日やばくなってきたな。じゃあ、こんな感じかな。よいしょ。ありがとうございました。います。エンドゲーム。いや、ありがとうございました。ちょっと仕事疲れちゃってね。はい、ありがとうございました。では、終わりますかね。ちっとな。他のゲームやるか。いや、ちょっとやめよう。ありがとうございました。